軍事、覚悟を決める、丸々として生きていく、波乱万丈と表現した1年を経て、軍事選手は自分の居場所を見つけたといいます。打撃型のユーティリティプレイヤーとして生きていくのが一番かなと思います。守るポジションにしても打順にしても、チームが困ったなというところに軍事をはめ込む、そんな使い勝手のいい選手。僕はそれでメンタルがぶれたりするタイプじゃないですし、それが僕の強みなので、そういうのを生かしてやっていきたいと思います。守備に関してはユーティリティといっても、僕の一番の強みはキャッチャーができることなので、今季は6試合に終わった。キャッチャーの出場数も来季はちょっと増やしたいなという思いもあります。チームにとってもそういう選手がいた方が絶対楽、来季に向けてまだまだ伸びしろたっぷりだなって自分でも思ってます。優勝を目指すチームの核になれるように頑張りたいと思います。プロの鏡だね。バッティング復活期待してます。軍事はプロで長く生き残れるタイプだな。一通りのポジションで軍事より打てて守れるかというラインができたから、全体の底上げに役立った。やっぱ保守できるのが強みよな。軍事頑張れ。日ハムを中心に動画をまとめていきます。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。